フルコンはここ数年やりづらい選手増えたなって見てて思ったんで、すごい投げられたっていうか、なんかそうなんですよ高傑先生を変えようとしてなくて押してないですよね。押されてないですね。なんかふわってこう、そう金敵の方はまだ一つも聞いてなかった。最後に金敵を聞いて、リーチが長い相手には入ってきてもらいたいんですよ。なんでルルルの時とかも基本初見の相手は逆で構えます。やっぱり、距離を確保した方が対処がしやすいので基本逆、相手によって構えた方がこれが相手によってどんどんスイッチができるってやっぱすごいですね。最近フルコンタクトカードでも若い選手とかは初めから若い子からスイッチャーとして育てられたりとかする選手が出てきたんですけど、でも僕フルコンのおかげでしたけどね、そんなにその右構え左構えっていう認識なくないですか、フルコンには。本当ですか。その鹿児島支部が特別だったのかな、その同じ数を両方やるんですね。右のワンツーやったら左のワンツーの同じ数だけやってたんで、それが大きかったのかなと思うんですよね。いやでも僕らの時代スイッチャーはめちゃくちゃ少なかったです。そうなんですね。めったに見えないんで、どっちかサウスポーかオーソドックスかで、サウスポーオーソドックスでもどちらの割合が圧倒的に長いとかなんで、正直ここ数年ですね、スイッチタイプどっちも器用に使いこなせる選手が圧倒的に増えてきた。僕もね、その得意なのは絶対右だったんで、総合いったのも大きかったのかな。そこからより進化したのかもですね。これ距離っていうのがものすごい僕シビアになってきて、そうかもしれないですね。でも本当フルコンはここ数年やりづらい選手増えたなってやっぱ見てて思ってて、こういう風に入ってくると分かってるけど、入ってくる時に急に形が変わると全くやっぱ違う。一回距離の、ね、設定をし直さないといけない。あれってなんですよ。なんであれでスイッチで、特にここで変えられる分には何でもないんですけど、こういう周りで打ち合いながらスッて変えてこのまま戦えるとかって言われると、やっぱ今の選手、それができる選手はすごい鬱陶しいだろうなっていうのは。三日月なんかもね、こうやってここからスーッとこうしてましたね。なんか何人もされてましたね。距離を一瞬バグらせて。あとはあれですね。菊野先生が KTR でやってて、お前をってくってやったの飛び込んでのなんかオーストみたいな感じで。あれとかって入り方のパターンみたいなのですですね。要は右のそのかぶせカウンターですね。右のパンチとかを考えばこういう感覚のままいくんですよ。ケージやってたってのはどうですか。これが僕が見てた時に木の人が他の人がやってて、ルールですか。ルールでこうスーッと入っていって、ただ僕後ろから見てたんであれだったんですけど、こう木の人がスーッと入っていってなんか前でパスって投げてたんで。多分僕はそれはよくやるかもですね。だから本当打撃と投げの境目がなくて、その周りまでパンチとか打ってもらって、だからよくやりながらこう誘って投げられるここですよね。で、殴りながらもしくは触りながら、あとはそのままいろんな方法で投げるんですけど、投げ方に例えば、3パターンぐらいあって。一つは今この足と足の弱いところがこの辺真ん中なんですね。この真ん中ら辺なんですね。そこに僕の重さをこうぶつからずに投げれる。投げられたっていうか、なんかそうなんですよ。高傑先生を変えようとしてなくて押してないんですよね。押されてないですね。なんかふわってこう。そうここを仲良くなって、要は、触れてるだけ、で一緒にその高傑先生の弱いところに行ったので、高傑先生は倒れるんですよ。ここに行ったんですよね。おおってなって、僕はそこにこうなっただけなんで別に倒れないと。
いやなんか投げられてないなんていうのかな、投げられてないんですよ。投げられてるんですけどいやそうなんですよ、投げられてないんですよ。なんだろうな、なんて言えばいいんだろうな、なんだろう、一緒に行ってるんです。もうなんかよくわかんないんですけど、イメージとしてはこんな感じです。ああそんな感じだよ態度してる。そう不思議な感じです、この投げられ面白い。なんか表現ができないんですよ、今の投げられた感覚を。一緒に行く、これまあいろんな多分その柔らかい技系のところは同じことやってると思うんですけど、相手を押したり引いたり変えようとせずに仲良くなって一緒に行くという技を使ったり、あと内反地っていう型の中にこういうね内返しっていう、これってこっちに体重を乗せないというかですね、まあ、こうしないっていうのが大事なんですよ。おっと、でこれをすると例えばこうなった時に普通にやろうとするタイプなんですが、このお互いこの押した裏押し返すというね、強烈なやり合いが生じるんですけど、これをやめるんですが、こっちを土台を作らない、崩れるように崩れるように面白いこっちが頑張らなければそっちも頑張らない。これなんかひがかっこみたいな感じのなんか急にこうなくなったここからなんか急に支えがなくなった。そうです投げられた方が僕の支えがなくて、僕は崩れたからね、そっちも崩れちゃうっていうので投げたり、あとセイさんっていう方の中にね、こういう動きなんですけど、にポーンって逆にまた鉄の柱を立てちゃうと、そうすると例えば相手のこの太もものこのふくらはぎのね、こういうところにこう柱をなんかこんな感じで似たような動きな、大外刈りみたいな動きなんですけど、いろんな手法でワッと入ってパーンってやったりとかしてなると思います。一応柔道は4年ほどやってたんですけど、柔道の投げとは全くなんかそうですね、違いますね。おそらく柔道も競技化される前はこういうことやってたと思うんですけど、どうしてもルールの時間の中で相手もこう殴られるとか想定せずにやり合ってたら、おそらくやっぱ軸を作ってこう強さ速さの勝負になるかなと。そうですよね、競技で時間があってルールがあったら相手もそれを前提でやってますよね。そうなんです。そこはね、ルールの良さでありね、その欠点でありというところですけど。パンチ投げを狙おうと思ってやっぱね、どうしてもそれが伝わったり力みになったり自由度かけるので、本当にこう攻防の中で勝手につながった瞬間にもその技になるみたいな状態を作っていかないとなかなか難しいですね。いやーなんかこれ多分投げられないと分かんないですけどすごい不思議な感じでした。面白いなこれ。なんか同じような大外だけど全部違う。なんかとりあえずあると遠い前近い前でもあれですもんね、近い前だともうほぼ打撃の攻防ってなくなっちゃいますもんね。一瞬ほんのコンマ一瞬ですね。なるはなるんですよね。なるはなるんですけど、そこで止まるってことがない。もうこうなってガーンとなるので、その瞬間の練習ですよね。なかなかでもその場合で、そもそも多分木野先生ってこの場合で打ち合いになるんです。打ち合いというか何だろうな。僕がもし纐纈先生とガチでやらなきゃいけないってなったら僕突っ込みますよ。やっぱ僕のアドバンテージが組み技がね、どちらかと僕の方が慣れてると思いますんで、そこにアドバンテージがあるんですか。で纐纈先生はどちらかとそこに苦手意識があるかもしれないんで、そこに入ってきたんですよね。この場合で僕は纐纈先生やりたくないんで、少しでもこの危険ゾーンを、死なない程度で通り過ごしてこの自分が得意なゾーンに入っていってそこでごちゃごちゃするっていう手法を取ると思いますね。だそこで一発で倒せる必要は全くなくて、纐纈先生が嫌な場所になるべく長くいるっていう状況を作ればチャンスが生まれてくるかなっていうね考え方ですかね。結構いろいろこれなんかとてもじゃないですけど1本でまとまらない3本分ぐらい聞いたような気がするんですけど1回で。
今あれですね、遠い前の先の入り、ポジションだったり、その入る時の入り方、あとさらに近い前になった時の投げの時のっていうのを聞いた感じですね。あとはじゃあそうだ、一番ベーシックな、金的の方はまだ一つも聞いてなかったので、最後に金的を聞いてもいいですか。パターンですね。もう本当にさっきと言ったようにファンデルみたいなもんで勝手に足がそこに行っちゃう感じなんですけど、そうですね、単純にね、こっちにちょっと意識上げたとかやったり、この形ですね、この形に対してこの形で蹴って、こっちで蹴ってもねなかなか威力が出ないんで、あとやっぱこう下から上ですよね。睾丸ですよね。睾丸を上にカンと勝ち上げると効くんで、下から上にこう切り上げると、そんなに威力というよりはパーンと出せばいいので、基本的にほとんどの人はほとんど直線で構えるじゃないですか。そうですね。こういう場合に、キッの先生が例えば、構えて、これで今この状態では金的は無理じゃないですか。こういう時に、金的で入る時ってどういう感じですか。原則として金的を狙わないんですよ。なるほど。金的ありきで考えるのではなくて、金的が入りそうだから勝手にそこに手が行く足が行くっていう状況なんで、今のその形だとここを狙うにはねちょっといろんな準備が必要なんで、今だったら僕やっぱり小池先生ね、このね重厚な体にこのリーチも長いんで入っていくのがすごい怖いんですよね。なのでそのためにやっぱり僕はこの手とこの足ですね、ここに刺激を入れますね。高血先生のそのやばい攻撃はこの構えにこういうところにこういう刺激を入れて、で相手が高血先生がさっきね僕の方のチャンネルで高血さんも言ってくれましたけど、リーチが長い相手には入ってきてもらいたいんですよ。待たれてるところにこういっちゃうと相手のズボンってこれが来るんですけど、高血先生の前に出てきてくれたら僕の前に行けば一気に距離が縮まるんですよね。なので高血先生がこう出てきたくなるような状況を作って出てきてもらった時に瞬間的に距離が詰まる状態を作るっていうような作りをしますね。その過程で相手がこっちも来ますし、僕は水で高血先生はその岩みたいなもんで、高血先生のその岩の隙間に水が流れ込んでいくみたいな、勝手にそんなイメージですね。狙っていかない、そう難しいこれが一番難しいやつだ。でも先生が普通にやってることですよね。さっきもね散々やりましたけどね、勝手にその無意識がやってくれる状態にしないとなかなかね実際では使えないし。確かにそうですね。そうなんですよね。理論的に、持っててもうそれを数こなしていくと勝手に体が選んでくれるようになるっていうのがありますもんね。引き出しを作る稽古、こういう時はこうする、こういう時はこうするって作る稽古とそれを使う稽古っていうね、分けてやらないとちょっとね効率が落ちるんで、戦う瞬間、実際戦うべき時はこうね使う時なんで、もう勝手にねその引き出しを何も見ずにここにパパパパって勝手にこう引き出しを出してくれるような状況にならないといけないですよね。組手の時は半分考えて半分戻らせて考えてます。ポジションとかも今はこっち取った方がいいなっていうのは考えますし、相手が今こっち来たらこれは出しとこうっていうのは考えてやったりするんですけど、その中で、こうなったら勝手にこう体にこうなってくれるっていう技もいくつもあって、なのでそんなに考えてやってるんですかって言われると、考えてやってるけど考えてやってないし、どう説明すればいいのかなみたいなのがあって、ただ解説とかはやっぱ本人自分がやってる技術の解説とかもう自分がやって体感したことがめちゃくちゃ簡単なんですよね、あれ少なくとも悩んでないでしょうね、その戦ってる時はね。ああしようかなこうしようかな、こうしようああしようって。そうですね、そうですね。考えてる時間っていうのは多分0コンマ1秒か0コンマ1秒こう止まってって考えることはないです。言葉で説明するとその0コンマ1秒とか0コンマ5秒で考えたことが言葉にするとすごい時間かかるっていうだけでそうですね、風景で一瞬で判断してるから、そうですね、あの辺とかそんなに考えているんですかって言われても、映像で一瞬で0コンマ1秒で考えることを言葉にするとむちゃくちゃ長くなっちゃうっていうだけでなんですよ。
組手ってね本当に情報量が半端ないですよ、実際戦いは。その一つの身体操作はねここで引き出しに収まるんですけどね、それがもう無限にあるっていう状態ですもんね。たまになんか解説をしてほしいって言われたりするんですけど、解説しようと思ったらリアルのタイミングだと自分では分かってるけど言葉にするともう次の展開が3つも4つも先に行っちゃうんで、生の解説って難しいっすよね。そうですね。今って思ったらまず止めて、今のなんかたまになんか解説とかって話したら、いやリアルタイムでは無理だよっていう。無理ですね。決まった技をちょっと待っとってもらっていいですか、今のわーってやったら全然攻防がなくなっちゃいますし、そうですね、ハドチャラな選手なんですが、ありがとうございます。あと2019年に極真会館の無差別級、世界王者となり、現在は総合格闘家として活躍する上田幹雄選手とコラボセミナー開催ということで、正直一般公開したくない技術を一つだけちょっと YouTube でも公開したいなと思っています。今回公開するのは、絶対に受けられない、下突きです。で、これを受けられないことをするんですよ。ありがとうございました。いやルルブルーのね、具体的な菊野先生の技術とか、こういうふうに使うっていうのをちょっと聞いたんで、あれですね、それこそ11月の26日に、来られる方は遊びに来てください。今日のやつ多分めちゃくちゃ参考になると思うんで、僕が参考にしたくて撮ったやつなんですけど、多分これ見たらルルブルー絶対にうまくなると思うんで、ぜひこれを参考にしていただいて、11月26日東京の墨田区総合体館、ぜひ来てください。お願いします。じゃあします。今日の最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。僕も菊野先生の打率道場チャンネルに出させていただいているので、ぜひそちらも、ご覧ください。あとそれですね、それが菊野先生の、あれは、打率道場オンラインクラスですかね。やってます。こういうさっき僕が習った技術とか、型で作業技術とか、習ったりできるので、ぜひそちらもですね、概要欄に貼っておきますので、チェックしてみてください。日頃僕のチャンネルは見れば 100% 強くなる動画を、毎週金曜18時に更新していますので、動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して、これからも空手家ボックスと一緒に強くなりましょう。おっすおっす。ありがとうございました。こういう形でこれもう何がそもそも違うのかっていうと、こう接近戦だからって言ってこう当てたいからってこう足でこうやっちゃうから、結局この大腿四頭筋のみの力で蹴る蹴りになってしまうので、使える筋がここ1点だったんですけど、以前の蹴りに関しては